こんにちは、卓球スタジオスマイルです、今日は久しぶりの道場破り来ました。久しぶりこんにちは。お久しぶりです。久しぶり。今日全員ぶっ倒しに来ました。全員ぶっ倒しに来たって全部倒されちゃうよ。卓球じゃない、卓球でだよ、ね、あ、卓球でです。あの、格闘技じゃないよね。あ、もちろんです。安心、安心です。久しぶりの、久しぶりです。帰ってきた。ラケット持ってちゃんと靴も履いて、やる気満々です。やる気満々。はい、下は忘れちゃいました。こっちこっちなんで、やっちゃいました。今日あれで、明日試合で、はい、あんまり時間ないから、やりたい人、一人示して。一人ですか、うん、佐野さんで。いない。あれ今日いない。佐野さんいない。ネギで。あ、今、外出されてる。あ、下ネタ。やりたい人、一人示してじゃん。じゃあ、ナオさんで。シェイクだ。今シェイクだから。あ、シェイクだから。まあ、チェック済みですよ。よし、じゃあ久しぶりに試合やってみます。お願いします。お願いします。ラクサ X、 ラクサ X と勝利です。勝利、やっぱ勝利。V20 ダブルエキストラ何ですか、ね、9コール。
強くなってるね。ちょっと卓球はちょっと変わったけど、入れるのだけです。いや、その方が強い。ネットイン。ネットインで負けたと。やっぱ全国の皆さん、言い訳はネットインが言い訳だってことでした、ね。いや、多分卓球スタジオあるあるで行きましょう。なおつさんは大事なのは絶対ネットインなんで。ギリギリでなっちゃうからね。しょうがない。最後の最後ネットインは無理。お願いします。はい。きつい。